超時空トーナメントに勝ち残った悟空たち。時の選定者アイオスによって真の目的が語られる。この戦いを見逃すな。スーパードラゴンボールヒーロー立ち上がれ、さあ銀河一ヒーロー。思い出してごらん、仲間との冒険、喜びも悔しさもすべて君の物語だろう。未知の敵に挑む、闘志を燃やして歪む時空超えるライバル。 Fall in love STV-H2 ユニバースミッション2ビッグバンミッション2ウルトラコンミッション。 Are you ready? 新しい時代始めよう。スーパードラゴンボールヒーローズ、気づいた伝説を超えろ少年よ。スーパードラゴンボールヒーローズ立ち上がれ、さあ銀河一ヒーロー。激闘の超時空トーナメント、襲来する国威の戦士たち。